白昼、ビンタ男が現れる。面識のない少女に歩道で追い抜きざま突然、平手打ち。邪魔くせえと言って追い越したとき、少女の態度が気に食わなかった。歩道で突然、10代の少女を平手打ちしたとして、札幌市厚別区の48歳の自称会社員の男が暴行の現行犯で逮捕されました。男は7月11日正午過ぎ、札幌市中央区北三条西3丁目の歩道で10代の少女の右頬を突然左手でビンタしました。警察によりますと、2人は歩道を同じ方向に歩いていて、男が少女を追い越した際、暴行に及んでいました。2人に面識はなく、少女はすぐに110番通報しましたが、男はその場から逃走。駆けつけた警察官が現場から300メートルほど離れた場所で男を見つけて逮捕しました。調べに対し男は邪魔くせえと言って追い越したとき、少女の態度が気に食わなかったなどと身勝手な供述をしているということです。警察が詳しい経緯を調べています。